一方キューバの方でありますが、9番のカポーテ、5番のナンシー・ゴンザレス、それから6番サンタマリア、3番のルイス、そして11番のオファリル、10番のダサラ・ゴンザレス、これがキューバの先発であります。さて、中国のサーブで試合が始まりましたが、吉田さん、今日は中国がですね、はい、競泳に変えて攻撃手を先発に持ってきましたね。そうなんですね。やはりあの攻撃手の方が身長がありますからね、はい、高さのキューバに対しては攻撃手を最初から使っていこうというふうに決めたんだと思います。もうそれは狙い通りだったということなんでしょうね。そうですね、はい、試合が始まっておりますので、そこをじっくりと注目をしてまいりましょう。さあ、キューバです。あ、ルイスですが、あ、それは、キューバの方に、キューバの方に初めてだったんですね。そうですね、ルイスがね、打った後にネットに触ったみたいですね。そうですね、はい、ポイント中国で1対0決まりました。さあ、キューバです。ルイス、すごい、これは高かった。ルイス、今日は容赦プランというのはヨーヨー君ですね、ブロックと言いましたが、その上からね、打ち込みましたね。今日はそのルイスの一つ、あのジャンプ力もですね、じっくりとご覧いただこうと思います。キューバーサーブまたミスをいたしました。サーブ権が中国に変わりまして、サーバーはヨーヨー君です。オフリルで切り抜けて、ナンシーはダサラ、これも角度がありますね。調子がいいですね、キューバの選手も。そういえばキューバ のペルドモ監督がですね、はい、この大会キューバは大変に調子がいいんだということを言ってましたけどね。あの試合前の練習でも非常に軽やかにね、ジャンプってますよね。老兵のアタックはサイドラインをオーバーいたしました。ポイントキューバで1対1となりました。さあ、立ち上がらやりから1対1、ちょっとサーブパットが乱れている中国。老兵シュールしたのがサンタマリアで、これが2段トスとなってサポーテ、ブラックアウト。ポイントキューバで2対1となりました。いやー、吉田さん、思った通り、はい、これは熱戦が期待できそうですね。中国はですね、キューバにこう勢いづかせないことですよね。なるほど、波に乗るとキューバはすごく強いですからね。その点キューバはもうボスボス波に乗っているようだ。さて、中国でシュールしてロウヘイ、これは決めました。ロウヘイ、今のはですね、楊錫欄がね、速いトスをレフトに投げましたよね。なんかキューバのブロックが1枚しかついていきませんでしたね。そうでしたね、はい。さあ、そのしかし同兵がサーバーとして下がって中央からのダサラですが、これはブロックです。ポイント中国2対2であります。両チームとも立ち上がりからがっぷりとがっぷりと四隅組んだ、そんな感じであります。さあ、ナンシーはバックトス、オファリル、オファリルのクロスが決まりました。あとですね、キューバチームのいいところは2セッターなんですね、うん、だから常にアタッカーを打つ人が3人フォワードにいるわけですよね。そうですね、はい、今サーブしたオハリルもセッターなんです、はい。さあ、今度はそのオハリルがトスアップしてバックスからナンシー、ナンシー・ゴンザレス、この人もセッターなんですよね。はい、そうです。オハリルと対角ですよね。そういうことなんですね、はい。今そのナンシーのアタックをご覧いただきました。さあ、いいサーブだ。さあ、ヨシャクランは攻撃手、さて、もう一度左オープン、攻撃手フェイントだが、これは決めました。攻撃手、この人です。先ほどご案内しましたように、今日は競泳に変えてこの4番の攻撃手を使ってきました。そう、監督ですが、これはどんな狙いがあったんでしょうかね。やはり高さには高さでということじゃないですか。なるほど、はい、速攻です。さあ、ナンシーバックトス、ダサラ、フェイント、ナイスレシーブ、繋いだ中国。さあ、攻撃手、うまい打ち方をしましたね。そうなんですね。これ今の打ったのも上手なんですけども、あのネット際のこぼれ球をですね、ペイビシがよく上げますよね。そう、そういえばあのペイビシといえば、ある意味では中国の神髄、強さはこのペイビシであるのかもわかりませんね。そうですよね。さあ、ここでまたサイドアウトとなりました。現在ポイントは3対3、サーブ権を取りましたのがキューバで、サーバーはダサラ・ゴンザレス。あとサブレシーブがちょっと乱れている。今話をしましたそのペイビシュです。この人は身長も172センチ、ここをなってるんですけどね。上手はないんですけどね、上手ですよね。動きがいいですよね、はい。サーバーはルーンです。オハリルから速攻、
ちょっとジャストミートしないような感じでしたけれども、いいところに落としました、はい、ナンシーです。ジャンプ力があるからちょっとぐらい打点が崩れてもですね、相手コートにちゃんと入るんですよね。そうなんです。ジャンプ力と言いますと、キューバの今出ています6人はいずれも3メーター10センチ以上の選手ばかりですからね。最高到達点が恐ろしいようなジャンプ力です。サンタマリアス攻撃中、ブロック完全に止められました。ポイントキューバで4対3。さあ今のブロックを見ましょう。楽々と飛びました、このナンシー・ゴンザレス、はい、ダイレクト、ドイツ、中国、手も足も出なかった。ポイントキューバで5対3となりました。ここで中国が1回目のタイムアウトです。人たち、そして美味しいお酒。そば焼酎うんかい。今度のランバルシューズはアーチサポートシステムだ。ランバルシューズ、マドリード&バルセロナ。水野スポーツ品のお求めは清水銀座の宇佐美スポーツへどうぞ。ひたすら自然を愛し、自然の旨味を醸し出す手作りの味作り、贈り物に米久のハム。あの弱いとこなんですよね。いいとこまで行ってもそこでサーブをねすぐミスしちゃうんですよ。そうなんですよね、はい。さあ攻撃のサーブ、これはセットに入らない。あ、高い、高い、これは高い。よくですね、打点の高い選手のスパイクを、ね、2回から打ってくるようなスパイクだと言いますけど、ドイツの場合は3回ぐらいですね。そうね、3回スパイクですな。本当に今のルイスは高かった。さあ今度はどうか、もう1回。うわー、これも高い。さすがの中国も手も足も出ませんね。そうね、このルイスはですね、はい、しかし体調は決して十分ではないって言うんですけどね。ここが先ほどから話をしておりますように、これでキューバのサーブミスがもう3回ありますと、このあたり慎重にキューバ行かなくてはいけないんですね。ですね。サーバーはデイビッシュ、ライトからこれはちょっとトスが流れていたが、うまく処理したが、しかしタッチネットです。タッチネットがありました、はい。ポイント中国で4対7となりました。サーバーはデイビッシュです。ウォーターサーブ、サポートレシーブして、セッターナンシーに入って、さあルイス、今もあのネットから随分距離が離れてましたけどね。2メートル以上離れてましたね。離れてましたね、はい。しかし今日はどうですか、吉田さん、このルイスはですね、はい、今日に限って言えば非常にいいんじゃないでしょうか。そうですね、はい。やはり自分たちがそのくらい今点をリードしてますね、だからそういう面でも余裕があると思うんですよ。そうですね、はい。さあ中国のアタック、さあ同兵、これはうまく打ちました、はい。今はですね、キューバのブロック3枚飛びましたね。そうでした、はい。見てみましょう、3枚飛んでるんですが、その横ですね、はい。この辺りが同兵のうまさです、はい。さあサンタマリアレシーブして、さあサラゴンドレス、ああよくつないだキューバ、おーっとこれは流れた、同兵がダイレクトで返した。中国です、5対8となりました。ああいったチャンスが来たボアを量ですね、絶対見逃さないですね、同兵は必ず決めますよ。まあ、この辺りが従って同兵のもう成熟したうまさと言いましょうかね、はい。しかしその同兵を弾きました、ラサラ・ゴンザレスのスパイクでした。サイドアウトとなります。サーバーはキューバ、ルイスです。ルイスが後ろに下がりますので、代わってカポーテが前に上がってきております。キューバ速攻、ダイレクトで返ってきた、これはつなげるか、ルイスが返した。さあ中国、ローテつないでる、キューバサポート、ストレート、
リースが後ろに下がってもキャプテンカポーテがいるさ、そんな感じですね、はい、今のカポーテも高かったですね、実際ですね、記録上ではですね、スパイクの決定率というのはキューバの方が上なんですよね、中国より、ね、はい、ちなみにですね、ベスト5、昨日までのね、はい、ところでベスト5をご紹介しますと、第1位がキューバのルイスですね。そうなんですね。これ 62.24% 高いパーセンテージですね。はい、そして第2位が同じく今前に上がってきたカポーテですね、 61.33% で、同兵が第4位で 54.84% なんですね。そうですね、まあ、この昨日までの結果を見ただけでも、このキューバのアタックというものがいかにその爆発的なすごいアタックであるかということがよくわかりますよね、はい、さあこのキューバのアタックサポート、これは真ん中取った中国です。さあ攻撃手アウト、ワンタッチは、ね、ワンタッチは、ね、しかし不審は、あ、オーバーネットだったんですか。いや、今のは、ね、これセーフだったんです。ここで、キューバチームが作戦タイムを取っています。背景メガネスーパー様、おかげさまで気に入ったメガネも見つかり、目の調子も上々です。大きい感謝の気持ちです。メガネスーパー、本当に安いんですよ。磨き抜かれた水とバイオの技術、よみがえるあなたの朝、ラクシャリーナ、海からの贈り物、三木本化粧品。ガスストーブからガスエアコンまで、ガス暖房機ポッカポカセール、今お買い上げいただきますと 15% 割引や下取りなど特典付き。これはいいにゃー。静岡ガス、優しさおいしさシェイク、優しさおいしさシェイク、天狗のキャンディー、天狗のキャンディーザ・シェイク新発売。実際にちょっとミスが続きますとね、もう連続してしまいますよね、キューバの場合は。さあ現在ポイントは9対9であります。攻撃手ストレート、これはアウトです。これはアウトボールでした。いやー、しかしさすがにあの中盤戦、中国もまた追い上げてきまして、現在ポイント9対9、同点となりましたね。ここは一つのポイントですよね、このセットの、ね、はい、さあこのセットのポイントだと言います。注目しましょう、ナンシーです。うまくブロックに当てました、ナンシー・ゴンザレス。ポイントキューバで10対9となりました。5番がナンシー・ゴンザレスです。サーバーはオハリル。それですよ ね、これでサーブミスがキューバが4本目ですね。中国にとってはもうラッキー1本ですね。あの中国本当に助かってますよね、はい、このサーブミスでね。この辺りはですから、まだキューバのちょっと荒削りなとこなんですね。サーブポイント容赦不乱、ポイント中国で10対10となりました。試合運びとしては今の一番悪いんですね。サーブをミスして相手にサーブポイントされてっていうのは一番悪いんですよね。なるほどね、これもセッターに入らなかった、はい、しかし痛いこの技サポーテ、今のもネットから離れてましたよね、はい、サイドアウトになります。はい、これです。ここで中国は選手を交代させます。あ、しかし主審は認めません。ちょっと遅れたみたいですね、はい、結局認めませんでした。さあ容赦プラン、ナッコー両円、今のも早かった。これですよね、中国のバレーは。これです、容赦プランバックトス両円でした。最後アウトとなって、サーバーはその両円、ナンシー、お、あーサーブカットがちょっとまた乱れている。サンタマリア、あー、しかしここに、ね、中国が、タッチネットがありました。そうですね、はい、サイドアウトであります。サーバーはキューバ、キャプテンのカポーテ。両円がレシーブして速攻成立。もう許し銀のようなこのアタックと言いますかね。そうなんですね、スピードもね、こう重さもないんですけどね、いいとこ、いいとこにボールを落としますよね。したがって決してこの派手さはないんですがね、はい、さあカポーテレシーブして中国取ります。普段攻撃しなくてブローヘイです。さあキューバ
あーと、これは入りました。いやーという掛け声とともにナンシー・ゴンザレスのクロスでした。サイドアウトであります。これでサイドアウトは5回目です。現在10対10、両チーム一歩も引かなくなった。ちょっとサーブの日が乱れたが、ローヘー、さあキューバの今度はアタック速攻、繋いでいるキューバ、ナンシーどうする、イタリアオープンはロイス。やはりナンシーのね、スパイクですね、ブロック1枚じゃちょっとダメですよね、2枚ですよね。ここで中国チームが2回目の作戦タイムを取りました。息子の誕生会を桜カラーで撮りました。楽しい記念だから、田淵恵子指定100年プリント、都名コンビの桜カラー、桜カラー SR フィルムと100年プリント。私は美しい、イオナは朝晩ソープで洗顔して化粧水と天然イオン配合のクリームをつけるだけ、イオナのシンプルスキンケア。頭のいい人だから人柄もいいとは限らない。樹氷はいいよ。色が変わる純情タコグラスプレゼント。あの人のお尻は汚い、うん、と後ろ指刺されないために、相当の新しいウォシュレット、何を隠そうお尻も綺麗。ポイントキューバ12対10です。サーバーはキューバはサンタマリア、これもちょっとセッターに入らなかった。しかしローヘ、やはりサーブレシーブがねセッターに入らないと苦しいですよね。そうですね、はい、さすがのローヘもねこのぐらいの高さのあるブロックができたらですね、ちょっと決めるのが難しいですね。はい、さあラトラゴンザレスストレート、これもすごい。この人で最高到達点が3メートル24センチというんですよね。素晴らしいですよね。すごいですね。テービシがレシーブして、さあローヘイどう、アートがブロックされている。もう一回ローヘイ左オープン、今度はどうだ。いやこれはワンタッチはありません。ワンタッチはありませんで、ポイントキューバ、13対10。やはり苦しいところですね、ここね。ちょっと中国としては苦しい状況になってきました。さあセッターは速攻ブロックされている。今度はどうする、ライトからインフレもブロックされている。お、今度はセッターの洋尺ランですが、これはアウト、アウトです。ついに洋尺ランが打ちましたがアウトボールとなりまして、ポイントキューバ、第1セットのセットポイントを握りました。キューバサーバールイス、セッターの洋尺ランは左オープン、ローヘイしかない。これはローヘイ慎重に打ちました。さすがですね。さすがですね、はい、このあたりはローヘイさすがです。サイドアウトとなった。サーバーはそのローヘイです。中国はしかしローヘイが後ろに下がります。いいサーブ、ラサラ、もう本当にこのバネのような感じですね。でも力でも打ち破ってますね、ブロックを。さあ9番2回目のスポイント、オーファリズのサーブ、セッター洋桜に入って攻撃中、バックアウト。ここはやはり中国としては粘らなくてはいけませんね。そうなんですね、さあサーバーが洋尺ラン、ルイスがレシーブしてオファリルに入ってラサラ、ラサラゴンザレス、キューバのセッタープレイヤーですが、ここで中国は選手を交代させます。テービシに変えまして競泳をコートに入れました。やはりブロック強化ですね。そうですね、はい、さあキューバは3回目のセットポイント、洋尺ランに入ってライトアタック、あ決めた、東映のライトアタック。あ中国もさすがにこの辺りは重機を発揮します。選手の交代です。東映に変えましてまたデイビスをコートに戻しました。中国サーバーは両円、リーチレシーブスタート、おサーブレシーブが相手コートに入ったのを結局ラッキーしました。これでキューバは4回目のセットポイントを迎えることになりますが、また、はい、
4回目のセットポイントであります。キューバの方のサーバーはカポーテです。ルイスが前に上がってきております。ライト、あの辺りで今日はペーリシュのうまさですね、まあ、もっとも今のは強打もちょっとできないような感じではありましたけどもね。ただよくですね、全日本の西田が言ってましたがね、ペーリシュをマークするとレフトに飛べないし、レフトをマークするとペーリシュに飛べないしって、とにかくペーリシュはもう本当やりづらかったと言ってましたよ。そうですか、はい、さあローヒエです。ブロック2枚難なく打ち破りました。ローヒエポイント中国で11対14となりました。さすがに第1セットの土壇場に来て中国粘ります。これはセッターコハリミが入ってサービス、3階建てから打ちました。ルイスのスパイクです。サイドアウトとなりまして、キューバこれで5回目のセットポイントです。サーバーはナンシー・ゴンザレス。これですよね、はい、このセットの途中からこのサーブミスが何回もありましたキューバです。さあ中国はサーバーがペービシ、マイシューはルイス。やはり何か今の見てますと中国のブロックも諦めたっていう感じですね。ブロックもそうです。今のローヘンのレシーブの構え見ても分かりますね、諦めてますね、もう。さあ中国、キューバ選手の交代、サンタマリアに変えてラタンブレッドを入れました。そしてこれがキューバ6回目のセットポイントであります。ラタンブレット両円でキューしてセッターに入ってライトアタック、ヨージョー君、これはちょっと相手の裏を描いたといいますか、そうです、ね、キューバの時はそんな、はい、感じでしたね。そうですね、ライトにこう走り込んでいって打った感じです ね、はい、さあキューバのアタックレシアライトだ、ナイスつないだ中国両円。さあチャンスボールが中国で左、ローヒエはどうか決めた。ポイント中国で12対14。あここでキューバ2回目のタイムアウトです。さすがにやはりここまで来て中国からセットを取るというのはこのキューバもなかなか骨が折れますね。そうなんですね、キューバが今、私たちはこのセット取れるんじゃないかなと思ったらダメなんですよね。そう思うと、緊張してしまうんですよね、やはり今何かそんな感じがちらっと出てましたよね。そうですね、今年になってですね、はい、この中国キューバはですね、今年だけで7回試合をしているんだそうですね、はい、で結局5勝2敗で中国が勝ち越しているんだそうですが、今年の7月の25日にですね、はい、中国キューバやって、この時は 3-0 でキューバが勝ったというんですね。あーしかし重要なところで中国ブロックポイントですね、ブロックポイントが出ました。13対14ですね、はい、ルイスのスパイクをローヘイが1枚で止めたんですよ。そうですね、はい、さあ今度はどうか、アサラです。ロヘ難なくレシーブした、ダイレクト。今のラサルも一回打ったでしょ、はい、ダイレクト返ってきてまた打つ、これはやっぱり相当にバネがないとあんなに高くはまたジャンプできませんね、はい、さあ7回目のセットポイントキューバ、さあロヘが待っている、ストレート。しかしこの辺りはもうさすがに両ヘですね。そうなんですね、一番チームはね苦しいところで頑張れるのがエースですからね。そうなんですね。さあしかし中国はその両ヘが後ろに下がりました。ポーテブロックわずかにアウト。さあ今度はキューバ8回目のセットポイントであります。サーバーはオハリル、セッター両者に入って第4分、おお逆襲です。ブロックをうまく利用して打ちましたよね、今のは、はい、うまくね。いや本当に中国も、ね、粘ります。サーバーは容赦プラン、ルイスのスイーブ、ちょっとカーブカットが乱れて、しかしダサラ、ギリギリいっぱいコーナーに決めました、ダサラゴンザレス。これで9回目のセットポイントになります、はい、キューバです。サーバーはラタゴンザレス、
あっとサーブレシーブがちょっと乱れた。さあ中国ピンチ、キューバはチャンス、ライト繋いだ、いや繋いだ、さあキューバチャンス、オハリルは切り返してカポーテ、あーしかしタッチネットか。この本当に、ね、今のはあのセットトリック意識しましたかね。そうですよ、あの力が入ってしまうんですよ ね、 あそこで、ね、はい、いやキューバ惜しかった。キューバアウトです。さあ気を取り直して14番ナタンブレットストレート、なんと第1セット今度が10回目のセットポイントとなりました。サーバーはキャプテンのカポーテということは、キューバルイスが前に上がってまいりました、はい、あ、いいサーブだ、ヨーヨー君、これはハイタッチ、ハイタッチがありますね、ハイタッチもありました、はい、またサイドアウトとなります。中国の方も老兵が前に上がってきております。キューバはルイスが前に上がってきている。ここで本当のエースの打ち合いですね。あ、そのエースの打ち合いを注目しましょう、はい、あ、これは、あ、中国も惜しいところでサーブミス。今度がなんと11回目のセットポイントです。キューバサーバーはナンシー・ゴンザレス、攻撃手、そしてローヘ、どうか、ストレート、これはやはりあのローヘはその2枚ブロックをこの見て見てますね、はい、で、あのクロスに打つと見せかけてストレート打つのがローヘのうまいところですよね。さあ今度は、はい、ルイス、しかし中国は取りました。老兵が開いて待っている。キューバもつないだ、ルイスでしょうね。さあルイス、ルイスは止められた。ポイント中国14対14。このショット初めてですよ、ルイスのスパイクがブロックされたのは。そうですね、はい、ルイスのスパイクブロックされてジュースとなりました。さあバテイビシ、ちょっとサーブが飛んだれた。ルイス左手で打った。さあ中国チャンス、ローヘイが開いて待って、そのローヘイが打つ、ローヘイ決めました。ポイント中国15対14。ここでキューバは選手を交代させます。オファリルに変えまして、キューバ2番のロペス、183センチの選手を入れました。さて中国は1回目のセットポイントです。サーブポイント、最後は8つの中国が取りました。結局第1セットは16対14で中国が取りました。どんな時でも合わせない、ブレイク知ってる素敵な方、世界中のグルメたちに選ばれたホーメル、おいしいお肉はホーメルです。日本ではカルピス食品がお届けします。目も耳も奪われそうです。好きだからそばにいる、東芝コア FSL。結構さ、手もろしい、私が夜鍋して、あなたはお鍋しているよ。夜中に台所で、私はあなたとセブンイレブンのお鍋です。手荒れ、気になりません？全然。あ、これはもうバセリンね。バセリンエキストラ、スキントリートメントローション。荒れたお肌に。バセリン。美味なるものには音がある。ドイツの味わい、シャウエッセン日本ハム。第1セットは結局16対14で中国がまず第1セット取りました。さてこれから第2セットでありますが、こちら中国も先発のメンバーと変わりません。先発のメンバーと変わっておりません。それから一方のキューバの方も、先発のメンバーと変わっておりません。さて第2セット、今度はキューバのサーブで始まっております。
それにしても吉田さん、はい、第1セット結局14対10とね、はい、キューバがセットポイントを握ったのですが、それでもキューバ取れませんでしたね。そうなんですね。やはりあの精神的な弱さといいますかね、あの土壇場に来てからの、いやもう逆に中国の方が精神的にもこういうの慣れてますから ね、 そうですね、強いですよね。この辺があの第1セットからちょっとお話しましたその経験の差というのなんでしょうね、はい、さあルイスです。このルイスがねこうしてあのセットの初めの方ではですね、はい、まず、ブロックされることはなかったんですが、土壇場のね、はい、ところで、ルイスもブロックされましたからね。そうなんですね、さあ中国のアタックはローヘイです。こういうふうにローヘイは初めのあたりではね逆に、ブロックされることがあるんですが、しかしここぞという時にはさすがにローヘイでした。本当のエースですね。それからあのちょっとご紹介をしておきます。こういうようにご覧いただきたいと思いますが、あ今ちょっと消えましたけれども、サイドアウトとなりました、中国のサーブとなります。サーバーは10番のヨウ・ギョウクンであります。ヨウ・ギョウクンのサーブです。サンタマリアでシュールしました。ルース今のはグッとこうあの2段上がりましたね、はい。さあ中盤ルイス、これは2枚ブロック、ナイスフォローです。オハリルです。うまくオハリルが2枚ブロックに当てました。今話にありましたけどね、そのルイスですが、ルイスはですねスパイク打った後ですねまだ空中にいるんですよ ね、 そうなんですね。ボールが床についた後も、もう何度もご紹介していると思いますが、ルイスは3メーター30センチであります。さあキューバつないで、このルイスです。これはしかしブロック、両縁ですか。両縁ですね。両縁が止めました、うん、さあ今のルイスのアタックを両縁が止めています、うん、先ほどはですね、1セット目もですねセンターのヨウ・ギョウクンが止めたんですね。で今もセンターの両縁ですから、はい、割とルイスはあのクロスにたくさん打ってるみたいですね、スパイクを。なるほどね、はい、ローヘイのサーブはミスです。それから下の方にですね、両チームの国旗それから数字が出ておりますが、今キューバの方に黄色い数字が出ておりますが、これはサーブ権を持っているということでございますので、そういうことでご覧いただこうと思います。さてまたサイドアウトとなりました。サーバーは中国、セッターの楊卓蘭。リースがレシーブして、マンシーに入ってコーナーから早いですね。早いですね、はい、あのキューバの選手はですね、速攻する場合、もう上で待ってるんですね。セッターがもうトスを上げようとするときに上に待ってますよね。さあ、ヨウ・シャクランは平伏、今の定備士のこのスパイク見ておりますと、はい、いかにも技巧派だなっていう感じのスパイクですね。そうですね、まあ、前にあの全日本に森田選手といましたがね、はい、そういう選手と同じですね。なるほど、はい、アラサラゴンザレスストレート、一方こちらの方はこう力で打ってくる、はい、まさにそんなスパイクであります。第2セットは立ち上がりからサイドアウトであります。サーバーはアラサラゴンザレス、これはまたアウト。どうも第1セットからキューバサーブミスが目立ちます。第1セットから通算しますとこれでもう6本サーブミスをしておりますキューバです。攻撃手のサーブ速攻、これは中国にネットタッチがありました、ね、はい、中国にネットタッチがありました。サーブ権がキューバに代わってカポーテのサーブ、両者クランはバックトス、デイビッシュ、さあ今度はローヘイ、ローヘイは軽く打ちました、はい、今のもトスがすごく速いですよね、レフトに回してるときが、ああいうトスだとキューバがねどうしてもブロック1枚か1枚半になってしまいますからね、いいですね。ちょっとサーブカットが乱れてセンターからサンタマリア、さあこれは中国のチャンス、ローヘイ、あ力強い、しかしレシーブしましたキューバ、これなんですよ、これはすごい分
今のはアタックラインあたりでしたか。そうなんです。しかもですね、ネット際から上がってきたトスなんで、バックから上がってきたトスなんですね。これは食らうてるんだから本当素晴らしいですよ。防御機器がレシーブしている漁業くん、ナイスいいレシーブ、あしかしつなげない。またサーブ権が中国に移動します。サーバーは楊行くん。ナンシーはサンタマリア、あこれはワンタッチはありません。アウトボール。ポイント中国1対1。いかが濡れましたか。いや、カポート先生ですね、靴紐がほどけたんですね。さて試合が始まります。中国の方はサーバーは楊行くんです。サポーテがレシーブしてオハリル。このオハリルでもですね、はい、最高到達点が3メートル19センチですか。すごいですね。すごいですね。セッターがですね、2人ともですね、身長が180以上なんですよ。そうなんですね。はい。それでもセッターが180以上ということは本当他のチームにないことですよね。はい、さあこれは中国チャンスボールとなった。あどうへ。この道平にルイスのことをどう思うかと聞いたところですね、はい、道平がルイスは将来は私を越すアタッカーになるだろうと、こんな言い方をしておりました。そうですね。それだけ本当に素質を持った選手ですよね、ルイスは。そうですね。これは中国のポイントであります。2対1となりました。中国はサーバーが道平です。シャッターに入ったダサラ。しかしこのダサラもですね、はい、ダサラゴンザレスもルイスの影にはこう隠れてはしまいましたけれども、うん、しかしすごいスパイクを放ちますね。そうなんですよ。まだルイスがこうやってナショナルチームに入っていない頃ですね、ダサラゴンザレス見ます。いやキューバに素晴らしい選手がいるねって話したんですね。それから今度またルイスでさ、もうキューバは次から次と若い選手がね、素晴らしい選手が出てきますね。この10番のダサラゴンザレスが3メートル24センチ最高到達点というんですから、まあ、とにかくすごいですね。はい、もうすごいの一度につきますね。同兵でだいたい3メートル21センチですからね、はい、中国の方のサーブであります。サーバーはセッターの楊錫蘭。上から落としました。ダサラゴンザレス上で止まってますよね。そうなんですよね、はい、非常に対空力がありますね、はい、ダサラゴンザレスが177センチという身長なんです。攻撃手クロス見ました。攻撃手、攻撃手も今日はよく頑張ってますよね。中国の党監督にですね、はい、この4番の攻撃手とそれから8番の張栄との差は何かと、はい、聞きましたら、張栄の方がまあ、いわゆる、まあ、馬力があるんだと、はい、まあ、そんな言い方をしておりましたけれどもね。しかし今日のこのキューバ戦は、あいいよくつなぎました。両縁よくつなぎだ。さあしかしチャンスボールはキューバライト、ナンシー・ゴンザレス。今のはこうボールの下を叩いたのがかえってコートをしました、はい、でも今両縁が素晴らしいカバーしましたよね。中国はああいうところがうまいんですね。自分が今どこにいてコートがネットがどこ辺にあるかっていうのがよく頭に入ってますよね。なるほど、はい、うん、まあ、したがってその、アタックも、はい、守備も、はい、まあ、全て揃っている。そうですね。したがってもちろん世界チャンピオン、まあ、この大会でも4冠を狙っているんですがね、うん、さあ楊錫蘭攻撃手、これでサイドアウトは5回目であります。第2セットもまた立ち上がり2対2のところで両チームサイドアウトの交代であります。この攻撃手は、ね、サーブがいいんですよ。そうですか、はい、サンタマリアストレートでした。
このサンタマリアはまだ18歳であります。さあ今のサンタマリアのスパイクです。ストレート。この選手のスパイク決定率いいんですよね。55.8% ですからね。そうですね。はい、あ、老兵です。今のは老兵も高かったですね。はい、さあ今の老兵のスパイクです。これは高かったブロックの上でした。老兵が3m21cmと言います。サポーテからレシーブしてライトからナンシーです。さあ中国つないでチャンス。ああペリシ。ヨーヨー君、ヨーヨー君です。あのライトに走り込んでいって打つのが得意ですね、ヨーヨー君は。はい、サーバーはセービスでした。サンタマリアのスパイクはブロックされました。ポイント中国です。4対2。サーバーはセービス。アルイス、ノックアウト。普通の人が打ちますとね、あれがね、シャットアウトでね、真下に落ちてくるんですね。あ、そうです。ところがルイスの場合は馬力がありますからね、コートの外まで行ってしまいますね、ボールが。エンドラインよりも2メーターぐらい外まで行きましたもんね。はい、あ、負けてはいません。負けてはいません。老兵です。老兵もオープン1本よりじゃなくて、このようにね、速攻もね、どんどんやるようになりましたね。ルイスにこの老兵のことをどう思うかと聞きましたら、大変にインテリジェンスのあるスパイカーであると、ルイスは老兵のことをそんな風に言っていました。ああ、ブロックです。老兵のブロック。ポイント中国5対2。ここでキューバが選手を交代させます。サンタマリアに変えまして、12番のラタンブレッドをコートに入れました。ヨーヨー君のカーブ。ああ、ルイス。サイドアウトであります。しかしこのルイスも日本に来まして、この鼻風邪をひきまして、昨日あたりはこう鼻血を出したりして、体調は決して良くないんだと言っていました。老兵、老兵です。今続けて速攻行きましたね。そうですね。今日もご案内しましたように、この老兵が将来はルイスは私を超えるスパイカーになるだろうと言っていました。あ、さあチャンスボールが中国だ。ツール、またチャンスボールが中国に返って、さあセッターの楊錫蘭どうする。両円ゆとり時間差ですね。さあ今の両円のゆとり時間差、ここでキューバが1回目のタイムアウトです。ホワイト。ちょっと暑いかな、ちょっと寒いかな。はい、お好みの快適さを作る音感自動運転。音感自動運転って進んでるね。世界中のグルメたちに選ばれたホーメル。おいしいお肉はホーメルです。日本ではカルピス食品がお届けします。ジュンハーモニスト宝感じがしますね。そうなんですね、はい、したがってこのルイスの行くところ、イタリアでもアメリカでもソビエトでも、さらには中国でもですね、はい、ルイスのプレーを見ると観客はみんな魅了されて、みんなファンになるんだと、こういうことなんですかね。そうなんですね。ルイス選手一人見てるだけでもこのバレーボールが楽しくなりますね。さあキューバはそのルイスのサーブが続きます。攻撃中当たり損なったのが功を奏しました。帰ってよかった。今あのあれでしょう、攻撃中はボールの下を叩いて、はい、ちょっとタイミング合わなかったんですよね。サイドアウト決まって、サーバーは楊錫蘭。ルイスがレシーブしています。センターからラサバゴンザレスはサイドラインは、あ、しかしワンタッチがありましたか。そうですね、ワンタッチがありました。
現在ポイントは3対7であります。ここでキューバ選手の交代です。5番のナンシー・ゴンザレスに変えまして、これは1番です、ポルプスを入れました。この選手もセッターであります。そうですね、攻撃手は今移動攻撃を見せました。回り込みましたね、はい、センターからライトに回ってきていきました。さあ今の攻撃手のアタックです。やはりキューバ相手にまともに打ってたんだよね。もう通用しませんからね、はい、あーとサーブレシーが乱れたところをダイレクト、ヨギョ君現在ポイントは8対3となりました。サーバーは両円、リースがレシーブしてフォーテ、今のは角度がありました。はい、気合を入れてきましたね。そうですね、はい、この人は練習の時でもですね、はい、この今フォーテのこのスパイクですが、打つたびにいやーいやーとこの掛け声を、はい、元気いっぱいのスパイクですね、スパイクしますがね。あとサーブポイント、やたらゴンザレスサーブポイント、ポイントキューバで4対8。さあ第1セットはちょうど途中この辺りで中国がじわじわっとこう追い上げてきましたのでね、はい、キューバもこの辺りで追い上げなくてはいけませんが、しかしサイドアウトとなります。この人が中国の警備手です。キューバの選手はですね、あまりこう点差が離れますとね、諦めてしまうんですよね、自分たちで。まだやはりそういうところありますかね。そうなんですね、攻撃手のサーブポイントであります。9対4となりました。その諦めの良さがですね、はい、このチームになってだいぶ良くなってきているのかなという感じはしたんですけどもね、はい、さあビスがレシーブして取った、両者クラン。さあローヘバックトス、サポーティつなげるか、つなぎましたキューバ、これはしかしアウト、アウトでした。今のところがね、雑ですよね、キューバの場合は。はい、中国の場合は必ず相手コートにアイボールを入れますけどね。ポイント中国10対4、サーバー攻撃中、これはドリブルですか。ドリブルですね。ラサラゴンザレス、これはドリブルを取られました。ポイント中国11対4。ここでキューバが2回目の作戦タイムです。シュガーレスガムでシュート、歯を大切にするならロッテビューティーレント、お母さんのチェックにも通った、一枚上手のシュガーレスガム、ロッテビューティーレント。取りたい時にすぐピカソ、10秒あれば5度光る、オリンパスピカソスーパー。世界中のグルメたちに選ばれたホーメル、おいしいお肉はホーメルです。日本ではカルピス食品がお届けします。近くから遠くまでよく見えます、シニアグラス。まだまだ青春、お似合いですよ立川さん。菊池メガネ、今もずっと左の方に移動してきましてね、はい、テレビ氏がいいところに落としたんですが、わずかにアウトでした。ポイントキューバ5対11となっています。さあローヘイです、ブロック、さあバクトス、うまい、うまいですね、本当ブロックはね、うまく利用して ね、本当にもうブロックにコンコン当てましたね、今、はい、軽く当てました。アブケンが移動しました。テレビ氏のサーブ、ラサンブレットから速攻です。これは早かった。2番のラサンブレット。この人がご覧のように右のですね、はい、親指がちょっと見えませんが、包帯を巻いてるんですね。ちょっと手親指を痛めているためにですね、はい、今までは練習でも軽く打っておりました。アーローヘイです。ストレート。しかし吉田さん、こうして見ると、はい、なか中国というチームは、隙のないチームですね。そうなんですね、さ
さあ、ラタムレット。なんかキューバの場合は豪快さはありますけどね、ただ隙がちょっとあるんですね、今話しました、うん、だからよく言うんですけど、見えないプレーでね、もう中国がすごくうまいなっていうのは思うんですね。そうですね、はい、それとあの昨日中国の党監督がですね、はい、キューバのこの力強い攻撃をですね、はい、もろに受けるのではなくて、キューバのスパイクの圧力を減らすようなことをしなくてはいけないだろうと、こういうふうに言っておりましたけどもね。そうですね、やはりもろに受けたんだよね、先ほどから何回もルイスなんかスパイク打ってるね、わかると思いますが、もう手も足も出ませんよね。そうですね、はい、だからまずサーブレシーブで崩すとかね、そういうことだと思いますよ。ああ、ルイスのバックアタックはこれはアウトボールでした。思わず顔を覆ってましたね。そういえばあの練習でもルイスはあのバックアタックはあまり練習していないみたいですね。そうですね、はい、さあキューバのアタック、さあそのルイスこれはもうふわっと3階から本当にボールを軽く落としました、はい、空中で一回相手のコートがどこが空いてるかなと見てからボールを落としてるみたいですね。余裕がありますよね、はい、さあヨシャソンは、うん、攻撃中、これは切り味するばかった。さあ今の攻撃中ストレート、今まではですね、はい、競泳のね、8番の競泳選手が出てることが多かったんですけどね、はい、今日は本当に攻撃選手頑張ってます。そうですね、はい、さあそのまた攻撃手、あールイスがしかしレシーブしました。さあ打てるか、あーこれはダメです、これはダメでした。ポイント中国で13対5となりました。第2セットは大きく水が空きました。第1セットは16対14で中国、第2セットは現在13対5、中国が大きくリードを奪っています。ライトからダサゴンザレス、ヘイビッシュ、あーこれはしかしワンタッチありません、サイドアウトとなります。ああいうところも余裕ですよね、あのキューバの選手のレシーブのねポジションがすごく前なんですよ ね、 そうですね、だから後ろをついたんですね。これはあダイレクト返ってくるところをカポーテチョンと落としました。ポイントキューバで6対13となりました。ここで中国が作戦タイムの要求です。東京のおじさんに山屋の明太子送ったや。ううん、まだ。もうお礼状の来とうぞ。贈り物に博多の味、山屋からし明太子。撮りたい時にすぐピカソ、10秒あれば5度光る、オリンパスピカソスーパー。男も女もチューハイ体質、東京ドリンク宝缶チューハイ、ハーモニスト宝。今日の僕の精一杯、声も飛ばせる FM AM ラジオ LL トークあげたいです。 LL ヌードルから十分知っていると思います。セービッシュです。第1セットからもご案内しましたように、中国の強さはある意味ではこのセービッシュであるかもわからない、こんな感じのいいプレーをしますセービッシュです。そうなんですね、右に左にこう動き回って打ちますから ね、 ブロックが難しいんですよ。相手はだからなかなかついていけませんわね、はい。あカポーテクロス、左もろとも打ちました。カポーテ、カポーテが昨日の試合が終わって、今日は同兵対ルイスの対決かと聞きましたら、いや決してそうではないんだと、同兵ルイスの対決ではないんだと、はい、そんな言い方をしておりました。カポーテ闘志をむき出しにしてますね。そうですね、はい、さあそのカポーテ開いて待っている左オープンはどうか、ブロックされました。止めたのがテイビシですね、今の。そうですね、はい、172センチのテイビシが決めました。サイドアウトであります。現在ポイントは7対13、キューバの7点、中国13。うーん、あーそう、ナイスカバー、つないだ。さあしかし中国のチャンスとなって、同兵、同兵が今は軽く打ちました。さあここで第2セット、中国が1回目のセットポイントであります。サーバーは攻撃中、同兵が前に出ています。ラタンブレット、
この人もなかなか馬力がありますよね。はい、まあ、馬力といえばしかしキューバの選手が出てくる選手出てくる選手が本当にみんながあるんですね。すごい力強いスパイクを放ちますよね。力強いしジャンプ力がありますしね。そうですね。あーとサブカット乱れた。しかしうまい、しかしうまい。これで中国の2回目のセットポイントであります。サーバー手指し、キューバはルイスが前に上がってきています。サンベットでヒールしてそのルイスに回して左で打った。さあ中国がチャンスとなってローヘイ開いて待っている。見えました、ポイント中国15対7。第2セットも15対7で中国が取りました。とっておきのアメリカンテイスト、あのバドワイザーから。 It's new。 マーシャルがでかくなったぞ。美味しさはたっぷり長持ち。ナショナルパーシャル冷蔵庫。時代はますますパーシャル。先生、私に隠し事してません？いや、赤い箱のビックスドロップ出たって隠してたでしょ。時期を見て話そうと思ってたんだ。喉の薬ビックスドロップ、ワイルドチェリーも仲間入り。三色くし天あげっこ、あと一つ何だったかな。今年の冬は35種、かねてつデリカフーズのおでんだね。お姉さん、どうしてビオレ U がお肌にいいの？石鹸とは中身が違うの。ビオレ U は中性、汚れは落としてもお肌の潤いは守ります。さっぱりすべすべね。花王のビオレ U。 ダンしましょう。気分は春。清酒ダン世界庁より新発売、今ワクワクプレゼント実施中。さて第3セットでありますが、第1セットは16対14で中国、そして第2セットも15対7で中国が連取しております。これから第3セットでありますが、こちらの中国の方は先発のメンバーと変わっていません。一方キューバの方ですが、この第3セットはラタンブレッドを入れております。サンタマリアに変えてラタンブレッドを入れております。さあ試合が始まりました。あー、ダイレクト入ってくるところ、同兵です。真下に落としました。はい、あのキューバなんですけどね、その1セット目の後半のね、中国に追い上げられたあのムードがね、そのままね続いてる気がするんですね。私は精神的な面で切り替えができてないんですね。なるほど。ここはもう一つ気持ちを立った新たにしてですね、また一からやる気でやらなければなかなか点を取れないですよね。ということですが、またこれ老兵に捕まりました。ポイント中国で2対0であります。さあ今の老兵のブロックです。早くも第3セット立ち上がり、中国がトントンと点を入れまして、現在2対0。さあ老兵、これはオファリルがつないで、さあラタンブレッド、よくつないだ老兵です。ネット上の押し合い。さあ老兵、ああブロック、マンシーとオーハリルでした。ブロック、はい、さあ今の老兵のスパイクですが、マンシーがマンシーです ね今のは、はい、間を詰まります。ああこれは入った、サーブポイントとなりました。マンシー・ゴンザレスのサーブです。この選手ですね、非常にサーブがいいんですよね。今までにもですね、もう9本ポイントしてるんですね、あの全試合ですよね。そうですね、はい、しかしここでまたサーブミスで、この結局キューバこの試合ですね、第1セットから7本のサーブミスになりますね、はい、ちょっとサーブミスが多いキューバですが、しかし中国の方もサーブをしました。中国の方は、はい、この試合、4本のサーブミスであります。今のを入れまして、まあ、キューバの半分ということですね、まあ、そういうこと、中国がですね。どうもこの辺り両チームとも、あのおかしいもので、はい、ああいう感じで映ったりするものなんですか。そうでもないですね。そうでもないんですけどね、さあ今度は入りました。さてキューバのアタック、
ペービッシュでした。しかし決めました、レイス。しかし今のあのペービッシュのレシーブは素晴らしかったですね。はい、突っ込んでね、よく飛びましたよね。さあ、レイスです。速攻、上演カンブレット、カポーテ、あー、これはいいところに落としました、カポーテ。この人は大変に料理が好きなんだそうです。大変とにかく料理を作ることが好き、日本でも誰か教えてくれれば日本料理も覚えたいというようなことも言っていました。さあ、ローヘ、さあ、もう一回ローヘ、何だか捕まえたキューバ。さあ、中央からダサラゴンです。ポイントキューバ。さあ、3回に座りました。今のラサラ・ゴンザレスに対してブロック1枚じゃダメですね。そうですね、はい、中国の方も2枚飛ばないとダメですよ、いいサーブだ。さあ、繋いだキューバ、カポーテ、あー、いいところに落としたカポーテ。ポイントキューバ4対2。第3セットは立ち上がりちょっと雰囲気が変わってきました。キューバです。ポイント現在4対2。サーバー、ルイス、攻撃中、前上演、この辺り上演前ですね。はい、この選手は前ですね。中国に周行なんていう素晴らしいセンタープレイヤーがいたんですね。で、その影に隠れてあまり出てくることなかったんですけど、もう今本領発揮ということで随分頑張ってますね。そうですね、はい、一方の上演がうまいプレーを見せれば、キューバの方のセンタープレイヤーのラーサラもいいところに落としました。最後アウトであります。ポイント現在4対2。キューバのサーバーはオハリルです。ジョジョ君がレシーブした。あと、これはドリブル、中国ドリブルです。ポイントキューバ5対2。ここで中国の1回目の作戦タイムです。気分は春、清酒ダン世界庁より新発売、今ワクワクプレゼント実施中。さあ、発汗べ。はい、発汗べ。うわぁ、モグラが木に登ってる。今手前一丁などで木登りモグラの体重計日清発汗べプレゼント。のんびり気分と美味しい空気、胃にはこれが一番です。でも現実にはいたわってください。大切な胃、中外胃腸薬。アウトかインか、場内騒然としております。では、ただいまのシーンをピタリッパでもう一度。ピタリッパ、ピタリッパ、さすがです。一発必死の三菱ビデオピタリッパ。季節という名の旅人よ、出会いはいつも温かい。美しい自然の贈り物、美酒爛漫。花王サニーナ新発売、トイレットペーパーにスプレーするだけ、痔、下痢、便秘などの痛いお尻もさっぱり清潔。花王サニーナ。ベテランの部類ですから ね、 そうですね、カポーテ選手は、はい、キューバのキャプテンのカポーテであります。さあ、攻撃手ルイス、ルイスは今軽く打った。さあ、もう一回ルイス、今度はどうか、高い、今度は高かったルイス。しかし軽く上がってるんですね。そうなんです。もう何を食べたらあんなに軽くジャンプができるんですかね。もうそのジャンプするというのもはめるっていう感じ、はい、あー、サーブポイント、サポーテサーブポイント。この辺りで第3セット、キューバ調子に乗ったような感じであります。現在ポイント7対2。まあ、どこのチームもそうですけどね、特にキューバは自分たちがリードするとですね、どんどんこう復活してしまいますよね。あー、ダイレクト、ルイスのダイレクトスパイク決まりました。8対2となりました。下の方に国旗とそれから数字が出てまいります。黄色い方はサーブ権を取っているということで一つご覧いただこうと思います。カポーテのサーブが続きます。あ、
ケービシュ。しかしチームの状態が苦しい時は防兵であり、そしてこのケービシュです、中国です。そのケービシュのスパイクです。もうブロックの下まるっきり反対側の方向にね行ってますよね。そうなんですね、はい、あ今度は中国がちょっとおかしくなってきました、はい、サーブミスが続きます。これで中国は5本目であります、この試合。サーバーはナンシー、あっというサーブだ、あーサーブポイント、サーブポイントが出ました、キューバ9対2。ここで中国が2回目の作戦タイムです。中国の唐監督、去年のロサンゼルスオリンピックでこの中国が金メダルを取った、はい、あの時の力を100とすればですね、はい、現在の力はどうですかと聞きましたら、はい、基本的には変わっていないんではないかと、こんな言い方しておりましたね。そういう感じがしますね、見ていても。結局ロス五輪の時と比較しますと、はい、張陽鵬がですね、はい、まあ、引退をして、でその代わりに、まあ、競泳はそうですからいましたけども、はい、競泳ですとか今日出ている高玉州、はい、これが同兵の対策に入ってきてるんですよね。やっぱりその2人がその競泳法のいなくなったところをよく埋めてるからですね。まあそうなんですね、はい、ああ、カーバーはナンシーでしたが、これはアウト、入りました、ラインいっぱいですね、ラインいっぱいに入りました、はい、サイドアウトとなります。あーと、これはオーバーネット、はい、ルイス、オーバーネットであります。ここにですね、全日本の山田コーチの談話が入ってきましたので、ちょっとご紹介しておきますと、一言で言うならば、同兵とルイスの対決で同兵に軍配が上がっているというのは現状だと、はい、それで中国の10対14と追い込まれても微動だにしないのには驚かされたと、守り、つなぎ、攻撃全て文句なしだったと、第3セット、第4セット連続してキューバが取るようなら、キューバの時代が来るだろうが、バレーボールに対する頭脳が違うので、これが日本だったらなぁとため息をつきながら見ているんですと、これが山田全日本コーチの談話であります。今ちらっとご紹介をいたしました。あ、入った、入りました、このグイッシュ、あ、これがありました、はい、キューバの選手ですがね、はい、キューバの選手は中国は確かに強いと思いますと、うん、でももしかしたら私たちもね勝てるんじゃないかなと思ってる選手が 2,3 人いるそうですよ、キューバでですね、はい、だからそういう気持ちにキューバがなった時はもう強いですよね。そういう気持ちに今第3セットこの辺りはなっているんではないでしょうか、はい、ポイントキューバで11対4となりました。あーサーブカットが乱れた、さあこれは返しただけ、キューバのチャンス、バーサーがいいところに落とします、はい、ポイントラサラ、ポイントキューバで12対4となりました。いやー、キューバの選手に笑顔が出てきました、はい、しかし 今、はい、今のラサラですけどね、今まではずっと強打ばっかり来てましたよね、でここになってもう初めて転倒ね、緩いボールを落としましたからね、中国の選手もレシーブの構えができてませんでした ね、はい、あ、ブロック、ラサラゴンドレス、ブロックポイント、サラのブロックポイントでキューバ13対4となりました。今日のこの福岡市民体育館はもう5500人いっぱいの観衆で埋まっております。決まりだ、あしかしあパッシングセンターライン、はい、センターラインを越しましたキューバ、あーサイドアウトとなります。いや今はしかしもう完全に乗ってますね、キューバは。そうなんですね、ちょっとここは中国は苦しいですね、苦しいところですね、はい、点差が9点ですからね、はい、あーラサラ、あーこれはドリブルです、中国ドリブルです、ラサラのスパイクがヒットしました、コートが濡れます。キューバのペルデモ監督もですね、はい、まあ、近い将来は自分のところも世界チャンピオンになれるだろう、はい、
その近い将来とはいつのことですか、もちろんこのワールドカップも含めているんだと、こんな言い方してましたからね。はい、しかしサイドアウトです。まあこの第3セット現在は大きくポイントを水が空いてますが、はい、しかしここでまたキューバがちょっとね気を緩めますと、そうなんですね、相手は何しろ中国ですから、はい、あとまたサーブが乱れている。サポーテ、あ、これが入った。サポーテ入りました。やはり調子がいい時はこういうもんなんですね。こうアウトになりそうなボールまでちゃんとコートの中に入るんですよね。そうですね、はい、さあキューバはサーバーはオハリルです。あーとサーブカットがちょっとこの辺り中国おかしくなっています。さあキューバチャンス、あーと今オハリルが転びました。あー速攻、センターから両縁速攻。まあその両縁をご覧のように大変かわいい顔をしていて、はい、日本にもこの両縁ファンというのは多いですよね。そうですね、両者クランのサーブオハリルに入って、あーブロック、これは高玉中、はい、高玉中ブロックポイント。ここ辺を足がかりにして中国がね、そうですね、全部点を取るかもしれませんね。第1セットを見てましても、はい、キューバが少しと勝ちを意識しますとね、はい、ガタガタってきてましたからね。さあこのセットはどうでしょうか。さあネット上のプレーです。中国にボールが入って高玉中左をオープン、ブロック、今ではナンシーですかね、ナンシーゴンザレンスとブロックです、はい、王監督です。2番が両縁作戦を出します。サーバーはラサラゴンザレス、攻撃手でシールしてセッターに入ってバンドス、そしてつないだキューバ、サポーテ、これはトスが流れている。さあチャンスが中国でペイビシュ、これはちょっと打ち切れなかった。さてキューバチャンス、サポーテ、ブラジルが出ている、またつないだセンターからラサラゴンザレスがブロック、両縁ですか、はい、ブロックした後ね、思わずね、相手の威力でね、一緒に転んでしまいましたね。そうですね、はい、そういえばこの可愛い両縁、国の方に帰りますと何でも大変に仲の良い、ボーイフレンドがいるんだそうですがね、はい、まあ、日本中に言えば恋人がいるんだと、はい、そういうことなんですが、両縁です。両縁のサーブ、カポーテ、今コートの中で自らカポーテカポーテカポーテという自分に回せ回せという声がよくこの放送室に聞こえました。カポーテが非常に気合が入ってますね、はい、このセット非常にもうね頑張ってますね、はい、さあそのカポーテのサーブです。ルイスが前に出てきました。キューバ、あーとブロックをルイスです。ルイスブロックポイント。中国もポジション的にはねここが一番苦しいんですよね、はい、はい、さて第3セットキューバが1回目のセットポイントを握りました。しかもキューバはルイスが前におります、はい、サポーテのサーブ、あちょっとサーブカットが乱れた。さあキューバチャンス、開いて待っているが、あライトにフッパー、ラタンブロック、ナンシーです。ナンシーのストレートを決めました。第3セットは15対5、キューバが取りました。新しい白クマくんはまるまる快適、直流インバーターは快適弾力、お宅のエアコンまるかい、イタチの白クマくん。あ、たかし、ありがとう。強いから優しくなれる。アデランス、牛さんからトラさんへプリントコックを手渡していただきましょう。それでは大人の人トラさん、トラー、うわー、渡せ渡せ。年賀状はリントンの、のんびり気分と美味しい空気、胃にはこれが一番です。でも現実にはいたわってください。大切な胃、中外胃腸薬。怖い、あら怖い、ま怖い、怖いわ。お宅のプラグやコードこんなになっていませんか。早めに取り替えましょう。電気はいつも安全に。
お父さん、お母さん、お姉さん。マスクリンは薬用です。第1セットは逆転で中国に取られてしまったキューバですけれども、よく踏ん張りまして第3セットを取り返しました。これでセットカウントは2対1、迎えた第4セット、3対2とキューバが1点リードの場面からご覧いただきます。中国の選手のブロックみんないいんですけどもね、それでもキューバ の, そのスピードのあるボールを、ね、受け止めてますからね、なかなか思うように決まりませんよね。あ、なるほどね。ああ両円です、両円です。まあこの放送席からキューバのルイス、そして中国のロウヘイと、ロウヘイ対ルイスの対決ということをお伝えしておりますけれども、確かにこの生で見ますとね、またテレビで見るのとは違って変な迫力があるんですが、そうなんですね。だから今日ね、たくさんのお客さん来てますけども、これをね、本当直に見れるということは本当幸せですよ。そうですよね、はい、それでまた明日が移動日でですね、明後日から東京の、に会場がまた移るんですが、東京ではですね、当日券がですね、はい、まだだいぶ、用意たくさん用意しているんだそうです。ですから一つテレビをご覧の皆様、今度は東京会場ではぜひまたテレビとともにですね、会場の方にもお越しになって、このルイスのこの3階からのですね、スパイクなどをご覧になったらいかがでございましょうか。本当に迫力のあるキューバのスパイクであります。これでサイドアウトが6回目となります。第4セットの立ち上がり、またサードミスが出ました。これでキューバが第1セットから数えますと 10本目、サーブミスが10本となります。多いですね。もっと多すぎますね、はい、それがなかったらキューバもっと簡単にね、フェンスが取れてますよね。そうでしょうね、はい、フェイントは容赦ランが難なく取って攻撃手、今はもうブロックにこうブロックアウトを狙った打ち方でしたよね、はい、ポイント中国で3対3。サーバーが両円、ガサラこれはアウト、ワンタッチありません。ガーサラのストレートアウトボール、ポイント中国4対3。ここに来て中国の選手の、ね、足の動きが軽くなりましたよね。4セット目、はい、そうですか、はい、今のはこのラサラも対空力がありましたね、はい、今のも飛び上がって空中で止まっているという感じでしたね。この対空力が日本の選手にも欲しいですね。欲しいですね、はい。サーブカットがちょっと乱れている。攻撃手、これはワンタッチはありません。ワンタッチなし、ちょっとね、ポイント打つタイミングがね、遅れましたよね。4対4。さあ第4セットの立ち上がり、両チーム一歩も引かないとなりました。4対4だ。ヨギョウ君、さあキューバのチャンス、オハリルはバックトース、こっちが流れた、これはタッチネット、アランのナンシー・ゴンザレス、これはタッチネット。サーブ権が変わりまして、4番の攻撃手のサーブであります。この攻撃手は180センチであります。監督からすごく期待されている選手だと、そんな紹介がありました。このタンブレッジですが、これはトスが流れていた。さあ中国のチャンスボール、ローヘイガサラレシーブしている、2で返したが、これは弱い。あ、しかしタッチネット、はい、キューバのタッチネットがありました、はい、自分のスピードをね、止められませんでしたね。ポイント中国5対4。ルイスレシーブして、あらタンブレット、しかしつなぎます。中国はローヘイです。さあ今度はセンター下手、エビシ、キューバはどうする、サポーテ、あーし、その前に、中国に立ち目とですね、はい、サイド線に変わります。やっぱりあのくらい打たれますとね、飛ぶとき向きになりますよね、また向きにならないと怪我するのもわかりませんね。本当にすごいスパイクですからね。あーサーブカットが乱れました。カローにてつなぎます、これはアウト、アウトボール、ポイントキューバ5対5です。サーバーはカポーテです。キューバのキャプテン、両円のレシーブはセッターに入らない。それはブロックアウト、ローヘイ力がありますよね。ローヘイの両
えばあの吉田さん、はい、この同兵もですね、はい、確かに確かめたんですが、はい、フィアンセがいるんだそうですね。そうなんですよ、なんだかね英語の先生をしてるらしいですよ。そうらしいですね、したがって同兵自身もですね、はい、趣味の中に英語が入ってますね。そうですよね。で面白いのはね、同兵のフィアンセ、はい、ルイスもですね、はい、これも確かめますとやはりフィアンセがいるんですよね。18歳なんですね、はい、ちょっと日本の、ね、選手では考えられないことですね。そうですね、はい、ところがその同兵とルイスの違いはですね、はい、同兵はフィアンセのことを聞きますとね、はい、大会期間中はフィアンセのことなどは思わないようにしていますと、はい、ですから私の頭の中にはフィアンセのことはこのワールドカップ終わるまではありませんと、はい、こういう言い方してるんですね、はい、ルイスは、はい、試合をやっているときは忘れているけれども試合が終わると頭のどこかにフィアンセのことが思い出されてくると、はい、そんなことを言っておりました。やはりルイスは若いんですよね。そうなんですね。同兵が打ちます、はい、ポイント中国で6対5。ハーバーは中国ヨーギョー君、サーブポイント、いいとこ狙いましたね。3番のルイスがですね、スパイクしに行こうとレフトに回ったんですよね。ちょうどそこを落としましたね。なるほど、はい、中国のサーブポイントはこの試合4本目であります。さあ今度はどうか、あーとこれもまたいいサーブだ、落ちました。ナイスパス。あこれはキューバですか。あキューバに違反がありました。ここでキューバのペルドム監督がタイムアウトです。のんびり気分と美味しい空気、胃にはこれが一番です。でも現実にはいたわってください。大切な胃、中外胃腸薬。今マクドナルドはボーナスポテト、ポテトが美味しい秋だから3割多いボーナスポテト、今がお得な食べ頃です。ボーナスポテト、こんなにたっぷり、お値段そのまま。マクドナルド。大丈夫さ、離れていても。そう、離れていてもグッドセンサーが周りの温かさを自動コントロール。あったかいだろう。三洋インバーターエアコン。うまいものを見ると菊政が欲しくなり、辛口の菊政を飲むとうまいものが食いたくなる。菊政胸。シャクラン。さあキューバつなぎました。あしかしこれはチャンスボールが中国になって、両者クランはローヘブロックが出ている。あブロック、これも結局ブロックですね。そうですね、ローヘのスパイクをブロックしました。キューバポイントで6対8。やはりローヘのスパイクをブロックするとキューバの選手の気持ちがいいんでしょうね。あそうでしょうね、はい、やはりこのゲームやってましたね、はい、一番スカッとするのはやはりブロックですか。そうなんです。また特に相手のエースのスパイクを止めるのが一番気持ちがいいですね。なるほど。あールイスが2回止められている。さあ今度はルイス3回目はついにフェイントになったが、これはつなぎました。さあ今度はローヘイだ、ブロックダイレクト、いやつないだ、さあつなぐ、これはしかし残念でした。いやしかし両チームとも両選手とも本当にあの8球目でいいプレーを出しました。ここで中国が1回目の作戦タイムです。中国の王監督が試合前に、はい、このキューバ戦は大変苦しい試合になるだろうとそう言っておりましたけれども、いやその通りになりましたね。本当ですね、もう今のなんかどちらもねもう聞いてませんよね、あのブロックで。ね、はい、まあ、この中国がこの大会でですね、はい、セットを落としたのは今日のこのキューバ戦が初めてですからね。第1セットは16対14、第2セット15対7、2セット中国が連取しましたが3セット目は15対5でキューバが取っております。これが4セット、現在ポイント7対8。これは入っています、入っています。
中国選手の交代です。道兵を休ませますね。そして京栄をコートに入れます。いや、あの、ね、リエン軍ですね、はい、9番のリエン軍をコートに入れました。この選手レシーブがいいんですよ。そうですね、はい、さあそのリエン軍のサーブです。センターからルイスです、はい、このルイスがですね、打ってる瞬間になくてもこんなボールだけ見てて、まあ、これはルイスが打ったんだなっていうのが分かりますね。そうですね、はい、確かにそんな感じですね。攻撃手を、あ、繋げるか、これはダメです。攻撃手のスパイクです。今日は本当攻撃手よく頑張ってますよ、はい。180センチで22歳なんですね、はい、学生さんであります。これはラサラ落としました、はい、サイドアウトとなります。キューバの方のサーバーはオハリルです。セッターです。さあ、よいシャッターンは攻撃中、さあ今の攻撃のスパイクです。ブロックの横でしたね、はい。これでサイドアウトが5回目ということになります。サーバーは両円。あ、ダイレクト。さあ、ラタンブロックつなげるか。さあ、スライダー。ラサラ。うん、ラサラ。今のネットから随分離れていました。そうですね。サイドアウトとなります。サーバーはそのラサラです。主審はブラジルのカル・メーリンさん、そして副審がソビエトのフランチェスコさんです。ラサラのサーブでした。ヘイビッシュ、ナイスレシーブ、いいレシーブしました。アタンブレット、ポイントキューバ、8対8となりました。素晴らしい試合ですね、はい、そうですね、第4セットも分からなくなりましたね、はい。リエン軍がレシーブしている攻撃手、あーと、これはダメです。中外ですね。中外セーブとなりまして、これは中国のサーブです。サーブ権が変わります。リエン軍が前に出てまいりましたので、当然道兵をコートに戻します。サーバーは攻撃手、ラスラがレシーブしてタンブレット、両円レシーブした。そして道兵開いて待って、はブロックの上でした、はい。まあ、しかし今のこの同兵は、まあ、要するにもう演劇したスパイカーということなんでしょうね。そうなんです、昔は凄みだけだったんですけど、今はその凄みプラス上手さが加わってますよ ね、 そうですね、はい。ですから今日あたりもこのルイスのスパイクを比較しますと、なるほどルイスほどその派手さはないんだけれども、はい、しかし上手いなという時がしばしばありますからね。そうなんですね、で決めなくてはいけないときに決めてるからいいんですよね、ローヘイは。第1セットのね、はい、あの辺りはさすがでしたね。あ、この辺がローヘイのうまさなんです。この辺がローヘイのうまさです。このローヘイで3メーター21センチという最高到達点です。中国が誇る世界のローヘイです。さあ、これがセッターに入った。さあ、飛び込んだ。さあ、ローヘイ、これがキューバルイス。さあ、今度はどうする。まだ繋いでいる。さあ、中国チャンスと待ってローヘイ。あ、ルイスが取った。ローヘイ、さあ今度はどうだ。もう1回、これがローヘイ4回目。いや、しかしブロックされている。さあ、今度はルイスが待っているぞ。繋げるか。よく繋ぎました。チャンスボールがキューバに返って、センターからラタンブロット、まだ繋いでいるローヘイ。これもサポーテが取って、そして左オープンはルイス。いや、これは取った。さあ、どうかローヘイ、ラタンブロット最後はローヘイでしたけれども、ブロックに入りました。しかし場内5500のバレーボールファンから大きな拍手が送られました。いや、しかし素晴らしい攻防でしたね、はい、見応えがありますね、見応えがありました、はい。
現在ポイントは9対8、中国が1ポイントリードしております。第1セット第2セットは中国が取っています。しかし第3セットは簡単にキューバが取りました。これが第4セット目、サーブ権を持っておりますのはキューバであります。ところで、今晩は日本がですね、これからいよいよ強敵と会うんですが、まずはそのソビエト戦ですね。今晩の一つ、日本ソビエト戦もお楽しみにご覧いただきたいと思います。ここでキューバがまたワンポイント入れました。9対9の同点となりました。サーバーはナンシー・ゴンザレス、セッターに入らなかったけれどもローヘ、これは足の長いスパイクを決めました。やはりこのローヘの場合にはその足の長いスパイク、鋭角なスパイク、フェイントあり、まさにこのもうテクニシャンという感じになってきましたね。そうなんですね。でこういったセッター点数になってきますね。全然こう先ほど山田監督、総監督じゃないですね、山田コーチの話がありますようにね、あの微動だにしないと言いますかね。そうですよね。はい、ローヘです。これはアウトです。アンタッチありません、はい、アウトボール。さて両チームともに、今はルイス、それからローヘイと前にいますが、これは両縁縁も止まらぬ速攻でした。早いですね。早かったですね。ちょっと見てみましょう。これは早かった。さすがのキューバもブロックがもう間に合いませんでした。はい、サーバーはローヘイ、ルイス、これが拾っている中国。さあ攻撃中、アウトボール、アンタッチなし、アウトボール。ちょっとねブロックを気にしすぎてるようですね。ああなるほど、はい、あここはしかし両チームにとってはこれは大変ですね。はい、一歩も引けないところ。9対9、サーバーはルイス、ルイスのサーブはミス。これでキューバはこの試合11本目のサーブミスであります。中国、サーバーは容赦不乱。ビッシュがレシーブした。ああラサラ、センターからラサラ、アクドのワリスパイクでした。もうルイスもそうですけどね、このラサラももう全然ジャンプ力が変わりませんね。変わりませんからね、はい、これで両チームサイドアウト6回目。容赦不乱はバックトース、つないだキューバ。さあチャンスボールが中国に返って、セッター容赦不乱は左に振って攻撃手、スライダーダイレクト攻撃手、ブロックが出ている。さあ今度はどうする、もう一回攻撃手、ブロック。容赦不乱は今度はライトに振った。最後はやはり攻撃手でした、はい、場内も今日は中国ファンがご覧のようにたくさん詰めかけておりまして、懸命に中国の応援であります。第4セット現在9対9、両チーム一歩もここで引かなくなりました。オファリルか、ちょっと今トスが近かった、はい、ポイント中国で10対9となりました。手前は総監督です。あと2点欲しいですね、中国ここで、はい、連続2点欲しいですね。そうですか、はい、両縁のサーブ、カポーテがレシーブして、オハリル、そしてカポーテ、このカウント、この前の第3セットからカポーテがなかなかいいんじゃないですか。そうですよね、すごい気合を入れていってますよね、大きな声出して。そうですね、はい、やっぱりさすがにキャプテンですよね。はい、あそこつなげるか、キューバ、ラサラが取って、そしてこれがラストボール、ルイスが返して、さあ中国、さあこれはキューバチャンスとなりました。カポーテ、ローヘイが丁寧にレシーブした。そして攻撃手、ブロックはアウトです。ブロックはアウトです。はい、よく打ちました。さあここでまた中国はローヘイが前に出てきました。サーバーは中国4番の攻撃手であります。そうですね、キューバは今ルイスがバックにいますから ね、 ね、チャンスですね、はい、そのルイスがレシーブして速攻です。
今のはちょっとこうタイミングが合わないような感じだったんですがね。また普通の選手だとね、あのくらいタイミングが合わないと相手コートに入らないんですよ。なるほど。はい、それがキューバの選手はジャンプ力と体育力がありますのでね、どうにかねボールが相手コートに入ります。さあキューバのルイスが前に上がってきています。ローヘイ、ダイレクト、オーバーネット、これはラタンブレット、オーバーネットを取られました。このあたりあのサーブミスといい、それから今のオーバーネットといい、ちょっとそのね、そうなんですよね、キューバにこう若さが目立ちますね、はい、細かいところなんですよね。そうなんですね、はい、今度は決めたラタンブレット、サイドアウトです。サイドアウトはこれが5回目ということになります。サーバーはナンシー・ゴンザレス。あ、いいサーブだ。アローヘ打てるか。やはりダメでした。ポイントキューバです。10対10の同点となりました。場内からもぼーっというため息が出てきました。さあ第4セットも10対10の同点。それはセッターに入った。ブロック、それはどう、ネットを越さなかったんですね、はい、中国のアタックはネットを越えませんでした。キューバのポイント11対10となったところで中国が作戦タイムです。大丈夫さ、離れていても。そう、離れていてもグッドセンサーが周りの温かさを自動コントロール。あったかいだろう。山陽インバーターエアコン。男の仕事は自分のためやない。ドルや、このドル最高、金ちゃんヌードル、金ちゃん焼きそばもよろしく。第2回養生テレビ寺子屋、特別講師に冒険家三浦雄一郎さんを迎え、グアム・サイパン9日間船の旅を実施します。ただいま申し込み受付中、お問い合わせはテレビ静岡まで。負けたら作る、勝ったら食べる、結果は巨泉の本中華。ジャックどう？ああ、美味しさで負けた。美味しさ丸ごと、ハウス本中華ジャン。ほう、ヨーヨー君速攻、やったーっていう感じですね。石田のはなんか打った後もね、はい、もう鬱憤をこの吹き晴らすようなそんな感じでしたね。そうですね、さあそのヨーヨー君のサーブ、コーテレシーでした。クイス、さあこれはちょっとトスが悪い。チャンスだ、中国チャンス。ローヘ、うまい、ローヘポイント中国で11対12。サーバーはヨーヨー君、サポート慎重にレシーブ、ライトアタックラタンブレット、ライトからラタンブレット、やはりあのサンタマリアよりもこちらのラタンブレットの方が経験はありますからね。そうですね、やはりバレ経験があるということは、バレーを知ってるということですからね。そうなんですね、はい、あーっとサーブタッチがちょっと乱れた。さあローヘ、これは中国ラッキーでした、はい、サーブ戦が変わります。しかし中国の方はローヘがサーバーとして後ろに下がります。代わって中国は攻撃手が前に上がってきています。キューバはあーサーブポイント、ローヘ、この1点は大きいですね。これが大きなサーブポイントです。12対12、今度は慎重にサーブレシーブ、ラーサラ、ラーサラの角度のあるパイプでした。この人も3メーター24センチに手が届きます、ラーサラ・ゴンザレス。さあここでキューバモーター、ルイスがサーバーとして後ろに下がります。こう玉手ロック打っている。さあ両者クランがもう1回こう玉手、今のは1回目と2回目この打ち方を変えましたか、このこう玉手は。そうですね、やはりあの打つ時には1回ブロックになってたら次は今度ねっていろいろ考えながら打ってますよね。なるほどね、はい、あーこれはサブタッチが流れた。ポイント中国13対12。ここでキューバ2回目のタイムアウトです。
さあこのペルドモ監督も比較的おとなしくてですね、非常に議論家なんですね、はい、そのペルドモさんですが、さすがにここに来ますとやはり、うん、言葉もかなり鋭くなっている感じですよね。そうですね。さて第4セット現在ポイントが13対12、中国がワンポイントリードをしてサーブ権を持っているのが中国であります。サーバーがセッターの楊錫蘭、大張りレシーブ、矢原、矢原の回復が決まりました。今度アウトであります。ルイスの影に隠れて少しこう隠れた感じですが、しかしながらこのバサラも素晴らしい選手です、はい、またサーブミスですよ。またサーブミスですね、はい、これでキューバは12本サーブミスということになります。中国両縁のサーブ、あー落ちました。サポーテ、あー気合いものこのサポーテ打ったストレート、サイドアウトです、はい、見てくださいこれ、この表情、投手むき出しですよ。なかなかの、はい、自陣選手なんですけれども、今日は今はもうね、はい、顔をくしゃくしゃにして大きな声を出しておりましたサポーテ。あーこれがまた相手に入った、ヨウ・ギョウ君、このあたりキューバは本当にもう少し慎重に慎重に離してはいけません。そうなんですね、はい、しかし中国はラッキーでした。サイドアウト、サーバーが攻撃中、下がって老兵が前に上がってきている。高いボールだ、高低、さあ老兵が待っている、老兵フェイント、これはキューバ真ん中取って、サポーテ、あー決めました、ストレートサポーテ。これでサイドアウトが5回目ということになります。さあそのサポーテが後ろに下がりましたので、キューバもルイスが前に上がってきました。またルイス対ローヘイの対決になります。速攻、ヨウ・ギョウ君の速攻です。中国はこのヨウ・ギョウ君といい、両縁といい、いいセンターですね、はい、楊錫蘭がまたうまく使ってますね。あー、なるほど、はい、サーブカットが乱れた、かろうじて返した中国チャンス、ローヘイ打つ、ローヘイのストレート、ポイント中国。この試合中国が1回目のバットインコ、サーバーはテイビシュです。サポート慎重にレシーブした、さあルイス、これはアウト、アウトボール、ポイント中国15対12、中国がキューバを破りました。